柄にはないがお前の魂もらい受ける。ウィケッドサンダーがリングに帰ってきました。変幻自在。翼がなければ作ればいい。エレクトロープが大きな翼になんと神々しい。これもエレクトロープの可能性だ。エーテルを集積させている。何が起こるのでしょう。これでどうだ。食らえ。エレクトロープの使い方を教えてやる。エレクトロープが巨大な大砲に、その力は健在のようだ。消し止め。
で死ぬわけには。こうなったらエレクトロープを取り込んで。リゼットサンダーがエーテルを放出している。こんなところで負けるものか。体から何か生えてきました。これは一体。私の体最後まで持ってくれよ。うわこれからが本番だよ。エレクトロープが体内に新たな魔物の魂を注入したようだ。エレクトロープで体内エーテルの属性を変えている。怪人にキス火炎デル降り注げ剣の雨。この雷からは逃れられないよ。
切り刻め全てのライン